どうも、おはようございます。速稼塾の久保です。今日8月14日になりましたね。お盆をされてるところはされてると思いますし、我が家もちょっとね、お盆の小さい版をやろうかなと思うわけなんですけども、皆さんはいかがお過ごしでしょうか。やっぱりね、50を前にして思うのがね、多くの方が、一生懸命生きてんだなってことですよね。ありきたりの言葉ですけども、やっぱりこの言葉に戻ってきてしまいます。いろんな方が日々自分の現実を抱えながら何とかしたい、何とかならない、この狭間の中で生きてるんではないかなと思います。私はまあ残念ながらサラリーマンという生き方がどうしてもできなくって、大学を出てすぐにサラリーマンやったんですけども、7年ぐらいしかね続かなかったですね。どうしてもね、その頃の若気の至りもあったんでしょうけども、バカな奴らばかりだなと、やってられっかって気持ちで飛び出してしまいました。でも実際バカだったのは私の方で、自分一人で会社を作ってね、それから十数年一回も黒字にならなかったというね、この低たらくでございますよ。でも伊達に赤字生活を続けてきたわけではありません。40になった時に全く違う世界、情報発信ビジネス、いわゆるこのインターネットの世界に飛び込んできて、自分が情報を発信することによってどういうふうにね、世の中とつながっていくのか、その中でどのように収入を上げていく、ビジネスにしていくのか、これをいろいろと紡ぎ合わせて結果、YouTuber としてはね、10年を続けることができて、で、インフルエンサーとしても多少の影響力を持って今ここに至るわけなんですが、おかげさまでね、そうやって集まってきた資金でもって、今は投資家として生きていくこともできるという形で、まずは店舗をやったけどダメ、会社をやったけどダメ、人を雇ったけども、残念ながら有能な人材も集まらず、自分が有能に育て上げることもできずという形でね、今に至るわけなんですけども、こと情報発信に至ってはですね、YouTube をやり続ける、ブログをやり続ける、Twitter をやり続ける、つまり続けることによって、共闘法が築けるということで、私はね、この継続というものを一番の、お手本にしてるかなと自負するばかりでございます。そう考えていくとね、継続できない人のなんと大きいことかってことなんですよ。ね、例えば、インターネットの継続ですよ。リアルの継続っていうのは結構大変だと思います。5年、10年、20年と、電車に乗り、バスに乗り、マイカーで、会社に通って同じことをね、ずっとその中でしていく。人間関係や責任は変わっていくんでしょうけども、基本的には、何々株式会社の中でずっと延々とやっていくわけですよね。接客業に就いた方、営業に就いた方、企画に入った方、それぞれ自分のセクションでずっと自分の力を紡ぎ合わせていくわけなんですよね。いや、私はね、情報発信する側として、情報っていうのは形がないんで、例えば今日お金の話をしたと思うと、明日は恋愛の話もできますし、ともすれば懐かしい40代のね、昭和40年代生まれみたいな昭和を思い出す話でもお金を稼いでいきますし、時にはですね、こういった自分の趣味、カンフーですとか武術、こういったものについて語ることもありますし、書籍を読んだその感想について2時間3時間とライブ放送することもあります。つまりジャンル無限なんですよ。ジャンルが無限なのになぜね、それが商売になるかというと、私の一番の商売っていうのは新しい人と接点を持つこと、そして今までの視聴者さんと接点を持ち続けることなんですよね。そうなると情報発信していれば何でもいいってことになるわけなんですよ。何でもいいんですが、情報発信の中身は何でもよくても、伝え方にはちょっとした工夫が必要だってことなんですよ。それは私が一つの工夫として、実名で語っていること、顔出しで語っていること、何の工夫もないように見えますけども、ところがですね、これにはかなりの工夫がいるんですよ。世の中には VTuber と言われる方とかね、それから匿名でお話をされている方とか、顔を出さない方っているでしょ。でもどちらかというとそういう人って長続きしてないっていうね、継続が難しいという現状に、気づいてるわけなんですよ。これについては別のコーナーを持ってね、またお話したいと思いますけども、なぜ実名出さず、顔を出さずが続かないのかということですよね。これはね、大きな根本的な原理原則が働いてるんですよね。はい。で、今日のテーマなんですけども、もうすぐ50歳になる私がですね、老害について考えてるわけなんですよ。思い返せば2年前、3年前だったかな。私の友人で東京でビジネスをされている小野里はじめさんって方がいらっしゃるんですけども、小野里さんもね、50歳にまでにあと何日みたいな、そんな YouTube をずっと出していて、私もずっと見ていたわけなんですけども、私も近い将来こうなるのかなと思った、そんな日が今来ているってことなんですよ。私はもうすぐ50歳です。
そろそろね、50歳になったらシリーズも始めていこうかと思いますけども、なんせ YouTube のチャンネル制限を食らってるのが今日までなんで、明日からね、新しい気持ちでスタートできればなと思っております。こうやってね、メインチャンネルが制限を食らっても、サブチャンネル、その他の方法で情報発信を続けていく。まあ、これが私のアイデンティティかなと思います。それでは、老害の話に入っていきます。コメント読みます。清美さん、おはようございます。昨日ありがとうございました。こちらこそ。山本くんの言葉がどんどん増えるのが楽しいです。ね。昨日はね、アイスクリームの板を見て、注文書を見てですね、チョコバニラとか言ってましたね。うん、いやー、なんかね、何気なく話したと思いますけども、文字を読んでパッと話したのか、それとも写真を見てね、チョコバニラってものがインプットされていたのかわかりませんけども、私がね、こう言いなさいって言ったわけではないのに、自発的にこれが欲しいと言ってね、声を出したあの姿にまた感動させてもらいました。で、昨日はあの後、夕方、ちょっと涼しくなってきて、太陽も曇ってきたんでですね、1時間ほど散歩に出たんですよ。結構な長い距離だったです、昨日は。うん、で、坂道ばかりのところを歩きました。で、一緒に歩いていくとね、私の町では昔デパートがあったんですけども、天満屋っていうのが。今は更地になってるんですよ。そこのそばを通って、私は幼い頃から成長期に至るまで、このデパートでね、自分を育ててもらったなってことを思い出しながら、その更地の横を歩いていたんですけども、今その更地には、大和君にはね、伝えるものは何もないということなんですよね。思えば私の母がそのデパートで、団子を売りながらね、パートをして、いろんなものを私に買ってくれました。で、生活費もそこで捻出したりとか。で、おやつの時間には、お母さん、団子売ってるから食べに来なって感じでね、その団子屋にこう行ってですね、団子の串を1本2本もらった覚えがあります。で、私の母はね、誰よりも売上成績が良かったんですけども、それが講師かどうかわかりませんけども、私もスーパーに、仕事に入った時、私は誰よりも売上が良かったですね。声を張り上げて季節感を出して、そして一人一人の目を見てですね、その人のカゴに自分でこう入れるつもりでね、セールスをしていくという手法は、まあそこでも培われたのかもしれません。あ、浜崎さんおはようございます。今日日曜日ですね。いかがお過ごしでしょうか。のんびりとお過ごしできればいいと思いますけども、今日も暑くなるんじゃないですかね。ノクさんおはようございます。皆さん、老害と呼ばれる年齢になってきました。はい。老害について考えるなんですけども、まさにね、ノクさんも私もそうですけども、これを心に留めないといけない時代かなと思います。まずですね、老害の定義について私なりに考えてみました。この老害の定義は2つあると思っています。1つはですね、組織の中にいて権力を持っている人じゃなければ老害にはなり得らないということなんですよ。ね、権力を持っている人。2つ目は、その人の権力の行使が全体の不利益になるとき、それは老害と言われるんですよね。ですんで、年を取っても組織の責任者であっても、みんなが喜ばれることをしていたら老害と呼ばれようがないんですよね。で、またですね、組織の中にいなければ、個人的にどんな活動をされていようと、人には影響を及ぼさないですし、人に迷惑をかけないし、あと人に知られないんで、老害と呼ばれることもありません。例えばね、どんなものが老害の候補に当たるかというと、会社の社長、会長、これ町内会長も含めてですけどね、それから取締役とか相談役とか、そういったものとか、政治家の執行部とかね、校長や教頭、こういう人たちで、年を取ってしまうと、大体年を取らないとこういう役職にはつけないんですけどね、老害の候補に当たるってことなんですよ。で、その老害の候補の方が何か決定をしたときに多くの人に迷惑がかかった場合、それを繰り返すと老害というふうにね、レッテルが貼られるってことになります。はい、ノクさん、スーパー全盛期でした。子供の頃は夕方は行列でした。レジ打ちの読み声が懐かしく感じます。確かにね。うん、私ね、最近ね、大和くんとね、遊んでるおもちゃがあるんですよ。こういったものです。トミカっていうミニカーがあるでしょ。ミニカーをこうやってね、ジオラマの街で遊ばせるってやつなんですけども、これがまさにね、私の育った時代を表してるんですよ。いいですか？商店街があって、デパート、大バーゲンっていう上りがあったりとかね、最近そんなのないですよね。それからね、コーヒーショップがあって、パン屋さんがあって、コンビニがあって、おもちゃ屋さんがある、靴屋さんがある、映画館がある、ピザショップ、ガスステーション、スポーツ用品店。八百屋さんとかね、お肉屋さん、レストラン。ね。つまりは、個人商店でありながらの専門店なんですよ。で、八百屋さんの子供は八百屋さんを継ぐっていう流れもありますしね。最近近所に八百屋さんってないですよね。スーパーの中に青果部門って形で入っちゃってるんですよ。つまり、八百屋さんっていう個人事業主じゃなくて、野菜、魚、肉、惣菜みたいなのをひとまとめにスーパーという株式会社がある。ですよね。ですので私たちの幼い頃育ってきた商店街っていうのは今
どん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 なくなっていって、商店街が残ってる方が珍しいって感じですよね。一番、日本で一番有名な商店街って多分ね、柴又の、あそこじゃないですかね。大教授の前の商店街だと思いますけども、もう観光商店街ですね。どちらかというと。地域の方が、そこで衣食住を賄うというよりも、外から来た人が記念に買っていくものによって支えられている観光商店街という形でね、生き残ってますけども。でも、商店街そのものっていうのは、なかなか地域によって支えられるものではなくなってきたかなというところで、ちょっと寂しいですよね。まだまだ残ってる商店街がありますけども、大事にしていきたいなと思います。はい、相川さんもどうも、今日もありがとうございます。のくさん、おもちゃの会社も、私たちが子供の頃が前席でした。おもちゃの会社ね。前世でしたね、あの頃がね。おもちゃ屋さんって本当にね、憧れだったんですよね。で、それがいつの間にかデパートの中におもちゃ屋さんが入るようになって、そしてついにおもちゃ屋さんっていうのがね、トイザラスみたいなものになっちゃったでしょ。もう完全にこう、A to Z みたいな専門店ですよ。そこでおもちゃは全部揃うみたいな。そしてその、トイザラスの同じ敷地内には、まあファミレスがあったりとかね、アパレルがあったりとかして、そこで全部揃っちゃうみたいな。だからそれが新しい今の時代の商店街なのかなと思うしかないですよね。規模が大きくなった商店街です。ちなみにスクールウォーズっていう昔の、テレビドラマがあったんですけども、その中に出てくるね、大木大輔っていう川浜一の悪っていう、松丸ゆきさんが、扮するところのね、役柄をされていたんですけども、その大木大輔くんっていうのは、実はね、個人商店の、なんか息子なんですよね。で、近くに大きな名村財閥のスーパーが出てきたことによって、自分の親父の個人商店が景気が悪くなって潰れて、そこから極貧生活に入るわけなんですよ。で、親父さんは、商売がうまくいかなくなったことを苦にお亡くなりになり、奥さんももう疲れて心臓を患ってみたいな背景を抱えたのが大木大輔なんですけども、それからというものね、自分の家をこんなめちゃくちゃにしたのは、あの名村財閥のスーパーのせいだって形で、名村財閥をすごく恨むんですよね。今の時代ではちょっと通用しないようなね、逆恨みとも取れることですけども、当時はスーパーってものが地域を脅かすということで、結構ね、反対運動とかあったんですよ。ちょうどウォルマートみたいな感じですよね。スーパーがよそからやってきて、その地域をめちゃくちゃにして、就職先を奪って、そしてスーパーは一定の利益を上げたらなくなっていくって感じで、地域を壊しちゃまた去っていく、焼き肌農業みたいな感じですよね。だから結構ね、警鐘を打ち鳴らされていたところもあったりとかするんですよ。で、現実今、ショッピングセンターってものがイオンモールとかありますけども、あれがなくなったら地域が壊れちゃうよとか、就職先も買い物する先もなくなっちゃうみたいな地域ってあるわけじゃないですか。そうなると、イオンモールに立ち向かえるような、そんなね、人はいなくなって、だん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 イオンモールが権力化してくると。その中で決定権を持っている人を老害ということもあるのかなと思いますね。はい、清美さん。楽しいおもちゃですね。懐かしさまで感じれて素敵です。そうなんですよ。ね、ヤマト君と一緒にこうやって街で遊んでますけども、実際にその街はないというね、この皮肉ですね。ノクさん。最近というか前からですが、厳しいのが書店。ショッピングモールの中にしかなくなってきた書店。はい。もともと、本屋っていうのは日本にね、もう世界一多いんですよ。駅の中にも本屋があったりとかね。当然ですけども、本屋単体もあるし、デパート、ショッピングセンターの中に本屋があるみたいな感じで、あっちこっちに本屋があるみたいな環境が日本なんですよ。で、10年ほど前に私、電子書籍を始めたんですけども、その頃にずっと講義で受けてたのが、なんで電子書籍がね、アメリカで流行るのか。日本ではなんで電子書籍が流行りにくいのかってことも、ちゃんと教育を受けてきたんですけども、アメリカっていうのはね、本屋がそこらどこらにないんですよ。で、学校の教科書ですらレンタルだったりするんですよね。そういうふうにして、紙の書籍の店がアメリカにはないんで、電子書籍が流行る下地があったんですよ。だから電子書籍がズバッと流行ったんですよね。Kindle とか Amazon とかで。でも日本は本屋がたくさんあるんで、電子書籍が流行るっていう、そのリズムっていうのは随分遅いんじゃないかなと。だから仕掛け時が遅くなっても、Kindle とか Amazon っていうのは、電子書籍っていうのは、例えばね、今2022年ですけども、これから考えても遅くないよってことなんですよ。書店っていうのはまだまだね、バッコしてますんで。それから日本人っていうのは、紙の本で読みたいんですよ。私もそうですけどもね、紙の本買っちゃうんですよ。Kindle が出てても、値段同じでも。なんでかっていうのは、やっぱり紙で読んできたんで、紙の方が読みやすいっていうのがあります。なぜか。デジタルだと読みにくいっていうね、先入観ができてるんですよ。ただし、今の10代、20代の子は、スマホで、活字を読むことに慣れてるんで、どちらかというと、書籍で読む方が
大変でしょうね。だからこの時代の狭間ってのがありますんで、私の場合は紙の本の方が読みやすくて、まあ、あんまりね、本として出てるのに、電子書籍で見るってことはないんですけどね。漫画ですらね、初めの一歩120、136巻全部紙の本で買いましたんでね。電子書籍が出てるのにね。まあ、その辺は思い込みのところですか。はい。清美さんの次ですね。ノクさんですね。ノクさん。いつかの動画にもしましたが、セブンイレブンも最初はソース缶でした。そうですよね。お、あやさちゃんどうもおはようございます。メールの方ありがとうございます。これからもね、あやさちゃんとは一緒にいろいろ考えていきたいなと思っておりますんで。お忙しいっていうかね、状況いろいろ変わったと思います。その中でね、無理なく、こうやってね、ライブ放送にも来ていただいたりとか、またメールなどでやり取りさせていただければと思いますんで、あやさちゃん、全体のバランス考えていくの非常に大変だと思いますし、私たちはもうね、40代とか50代になってきて、もう本当になんか自分のことを我慢して何か他のことに生きなくちゃいけないっていう面も持ってるんですよね。でも逆にですよ、自分も失いたくないっていうのも事実だと思いますんで、そのね、これも狭間で、ちょっと悩み苦しみ、生きていくところがなんか人生だなと思うばかりでございます。またそういったね、喜びや悲しみも分かち合っていければなと思いますね。あやさちゃん、紙の書籍を集める楽しみありますよね。あ、そうそう。本棚にね、ずらーっと並ぶと、ここで腕組んでね、おー、やったなって気になるんですよ、やっぱり。私もね、男は辛いよの DVD、今ブルーレイですけども、全巻揃えたんですよ。20万ぐらいかかったんですけど。眺めるのが楽しいですね。おー、やったなみたいなね。眺めるためだけに、本棚の前に行ったりしますけども、やっぱ場所取るんでね、結構ね。場所の問題がありますね。はい。ノクさん、小ロットで、本屋が、商品を下ろしてくれなくなったとか、セブンイレブンも最初は大苦戦。そうは問屋が下ろさないということが、昔からそうは問屋が下ろさないって言いますよね。はい。あやさちゃん、ありがとうございます。よろしくお願いします。こちらこそでございます。ねえ。やっぱね、なんか、私としてはね、この YouTube だけが人間関係というところもあるんですけども、あやさちゃんのね、この世界っていうのは、なんか、私にとってもね、すごくファンになるっていうか、独特なんですよね。YouTube の新規の発信がなくても、過去の動画で学ぶものがいっぱいあるんでね、あやさちゃんのアカウントが止まらないことだけを願ってます。私のアカウントはね、止まってもあんまり困る人はいないと思いますけども、あやさちゃんのね、動画はね、私的にすごく勉強になるな。はい、ノクさん、ガーシー本、エイダ本、いろいろ買わなければ。あ、そうですね。シナバモノトモはね、もうなんか表紙だけでワクワクしますね。なんかね、非常識な国会議員が出てきたとかね、ガーシーみたいなやつが当選するじゃ世も末だって言いますけども、逆でですね、やっぱ世の中が常識を受け付けなくなってきたりとか、あと世も末だからああいう人が求められてきてるんではないかなと思います。実際28万人っていう方がガーシーに国会議員になってもらって自分たちの思いを実現させてほしいっていうふうにね、考えてるわけですからね。他のどんな綺麗な考えを持ってる人でも、他のどんなね、崇高な政治判断をする人でも選ばれなかったわけですから。そこは一つの時代が変わる現実だと思います。だから、今までなかったような政治家が出るってことは、これは時代が変わってきたってことを、まあ認めざるを得ないのかなと思いますよね。だからこれからね、YouTuber がどんどん政治家になっていったら本当面白いと思いますよ。で、私も当然、YouTuber としてね、政治家になりたいと思いますし、50代でね、私の目標としては、とりあえず YouTuber としてはチャンネル登録10万人ぐらいは達成したいなと思いますし、50代のうちに何らかの形でね、政治家になっていきたいなと思いますね。その中で私がずっと抱えていた思い、例えば一つには、生活保護費を37万円まで引き上げること。これはね、私がね、権力を持ったら絶対やりたいですね。まあ、そうなることによって景気がものすごく回復すると思うんですよ。だって考えてみてくださいよ。生活保護の方が所得が上がったらね、お金使うでしょ。で、使うってどこで使うの？中小企業で使うわけですよ。そしたら中小企業儲かるじゃないですか。そしたら中小企業の従業員さんも給料上がるわけでしょ。みんな良くなるんですよ。だから底上げって言いますけども、私はね、逆トリクルダウンを支持してるんですよ。要するに、お金持ちにもっとお金を与えて、その人たちが使う需要でもって下の方が支えられるみたいなね。こうやって上から下にどんどんお金が下がってくるよみたいな理屈がありますけども、私は逆だと思うんですよ。下のお金がない人にお金を供給することによって、その人たちは今までずっと我慢していたものにお金をバンバン使うから儲かっていくって形です。下からどんどん儲かるみたいなね、形だと思うんですけどね。どうなんですかね、これはね。はい。ノクさん、あやさちゃんは話が上手なので面白い。そうですね、確かにね。
あやさちゃん、久保さん、今回のアカウント1週間バンですか？その通りです。今日までです。明日から通常チャンネルでお届けします。えのくさん、正解、財界、芸能界の闇は負けるのはガシだけども。やっぱりね、あの辺はね、一回リストラクチャリングしたらいいと思いますよね。北西中学の件もそうですけども、権力者が雲隠れしすぎるんですよ。吉川赳もそうですけどもね、未成年にね、売春行為を働いといて4万円払っといてね、見苦しい言い訳が。もう本当にね、男としてどうなのみたいなところありますよね。私の目の前にいたらぶん殴ってますね、必ずね、この吉川赳。まあ、こんなこと言ったらまたアカウントバン食らうじゃないですか。でも友人だったら絶好ですよ。絶好じゃないな。なんかね、なんかのダメージを与えちゃいますよね。まあ雲の手が届かない存在ですんでね、どうすることもできませんしね。それこそ吉川赳議員のご家族とか、娘さんとか、お父さんお母さんは泣いてるよって話ですよ。ノクさん、YouTube もスポンサー命なので、三木谷さん強いのよ。ここもなんとか変えないといけないでしょうね。だから世の中金、金、金になりすぎなんですよ。私もね、なんかね、金になびくかもしれませんけどね。そうは言ってもね。私の YouTube チャンネルをね、なんかね、チャンネル登録100万人にしてくれるんだったら、なんかの権力与えますよって言われたら、お願いしますとか、ね、なっちゃうかもしれないですね。その時は皆さんで諌めてください。あやさちゃん、私もバンにならないように気をつけなくちゃ。そうですよね。やっぱりね、発信のプラットフォームが失われるのが一番痛いですからね。で、今日のテーマなんですけども、老害についてなんですよ。で、先ほど老害についての2つのテーマをお届けしました。2つ。1つはね、組織の中にいて権力を持っている人が老害と呼ばれる候補ですよと。そして、老害と呼ばれちゃうその瞬間っていうのは、その人の権力の行使が全体の不利益になるときです。だから、老人がみんなに利益を与えて人気者であるうちは老害と呼ばれないわけですよね。だから、老害にならないものとして、任意団体の責任者ってものがあります。例えば、草野球の監督っていうのは別に老害でも何でもなくって、そこに行かなければいい話なんですよね。で、地域の同好会活動の、なんかね、先生とかも別に気に入らなければ、その人に権利を渡す、ようにしないというね、選択ができますんで、その会に参加しないってことができます。仕事とは違いますんで、そこに行かないと困ることはありませんからね。はい、そして個人事業主も老害には当たりません。例えば画家ですとかね、ミュージシャンとか、作家、こういった人とか、一人座礁とか、フリーランスっていうのは、基本的には老害にならないんですよ。なぜなら、嫌がられたらオーダーがかからないから潰れるってことなんですよ。まあ、ですんで、老害になりにくいんですよね。年をとっても有能で部下や後輩に慕われる人、こういう人って老害にならないじゃないですか。逆に老益というふうに呼ばれるんですよ。老害ではなくて老益ね。で、こういう人は引退を惜しまれちゃったりします、はい。で、もう一つね、実は若いのに害になってる人っていうのが多いんじゃないかなと思うんですよ。だから若い害ですよね。若い害、若害っていうんですか、老害に対して。例えば若いとどうしても未熟です。それは人生経験ないわけですから。で、半熟だったりします。世間知らず、経験なし、お金なし、知識なし、人脈なし、礼儀知らず、常識知らず。やっぱりこれだけ揃ってると若いけども害になっちゃいますよね。若い老害とでも言いますかね。だから老害よりも実際は若い害をもたらす人の方が多いわけなんですよ。ですんで、やっぱりね、若者が老人を指さして老害だという前に、その指を自分に向けて、自分はどうなんだろうっていうふうに考えていく方が大事かなと思います。で、まとめると、老害という人がまさに害なんですよ。人のことを指さしてね、あいつが悪い、こいつが悪いって言ってる暇に、お前は何者なんだということが問われてるんではなかろうかと思いますね。はい、ノクさん。広告がなんだかんだで強い。広告がやっぱ強いですね。やっぱそれは通説に思います。日本っていう、このマーケットと1億2000万人という人口の中でね、広告っていうものが最も権力を持つ、そんなバランスになってるんじゃないかなと思います。はい、ノクさん、政界、財界、芸能界こそ老害かも。まさにね、老害ですよね。だからね、老害は自ら辞めないからまさに老害なんですよ。いい人っていうのは引き時をわきまえてるんで、まさに憎まれっ子世にはばかるって昔の人は本当によく言ったもんですよね。あやさちゃん、サブチャンネル作って保険かける大物 YouTuber さんがいますけど、その心理よくわかります。YouTube 依存で正解を立ててる場合っていうのは本当にね、サブチャンネルでもやっておかないとやってられないですよね。でも、YouTuber として有名になると、検索で皆さんがたどり着いてくれますんで、例えば私ね、今後は有料の動画配信サイトを使っていこうと思うんですよ。ガーシーさんが使ってるマストドンとかが使えれば、そこに誘導したいんですけども、そうでなければね、
ビメオってものを使ってみたりとか、デイリーモーションに行ってみたりとかもしようかと思います。まあ、なんせ YouTube が一強であるから YouTube に権力を持たせてしまうことになりますので、そろそろ YouTube マダルっていうのもね、考えていけばいいのかなと思っているところですね。え、ノクさん、私ですらサブチャンネル一応あります。私の場合メインでもサブでもあまり買いませんが。あ、ね、相川さん、いつか行く道ですよね。はい。問題はですね、誰しもが老害には行かないってことなんですよ。まさに、老益になっていく道もありますんで、それは若い時にどういうふうに過ごしているかってことにもなりますし、まさにね、老人になる入り口として40代、50代っていうのがありますんで、そこで自分の人生を振り返って、今打てる手はないかなっていうふうに考えていくことだかと思います。はい。そして、老害になれない人。もっと言ったらね、老害にすらなれない人のこともちょっとお話していこうかと思います。例えばね、決定権がない、組織の中にいても決定権がない人っていうのは老害になれません。またね、決定権があっても非常に限定的である場合、それは老害にすらなれません。自分の振る舞いがいいにつけ悪いにつけ、ほとんど人に影響を与えない。つまり相手にされてない人っていうのは、老害になりたくてもなれないんで、老害ってものがね、憧れになっちゃう場合があります。これ、一言で言うと、影響力のない人とも言えるんですよ。そのくせ自分の考えや人生を肯定的に考える自意識過剰っていうのがこの人の特徴です。SNS をやっても人気は伸びないってことになりますよね。だからこういう人たちって、老害だから人気が出ないんじゃなくて、人気が出ないから老害にもなれないっていうね、最もやばいポジションなんで、そうならないように私もこれからね、50を迎えるにあたっていろんな立ち振る舞いを再構築していこうかなと思います。ですんでね、老害にもなれないぐらいだったら、少なくとも老害として影響力を持った方がまだいいんですよ。ね。でも老害と呼ばれる人だってね、ただでは老害になってないわけですよ。影響力ってのを10年とか20年とか30年以上の成果によって他者に与えられてるわけですから。だから老害は一日にしてならずなんですよ。老害とはそれを支える受益者ではなくてね、受害者とでも呼びましょうかね。うん、老害っていうのは何で生まれるかっていうと、害を受けてる人はその人を支えてるという妙な関係なんですよ。だから維持されていくわけなんですよね。はい。老害については、突発的に生まれたもんではなくて、それをずっとね、育んできた人々の土壌があるってことを忘れてはならないということで、今日はまとめていこうかと思います。はい。あやさちゃん、ノクさん、私、次は1000人まで増やしていく自信ないです。あやさちゃん、私もサブチャンネルね、500名にまだ行ってないんですよ。だからね、今の時代ね、1000名を超えるって本当難しいと思います。ですんで私は矛先を変えて、チャンネルの登録者が少なくても、200人とか300人ぐらいしかいなくても、ちゃんと自分の月給を賄っていけるような YouTuber を育成することも、一つのね、私の活動として参ろうかと思います。YouTube のチャンネル登録100人いれば、月に20万、30万稼ぎ続けることは可能ですから。ですんでね、チャンネル登録1000人いってないから自分には影響力がないって思う必要はなくって、むしろね、チャンネル登録1000人いったって、広告収入なんて知れてますよ。そんなものね。私がね、毎月毎月10万前後入っていたんですけども、最近はそれもそんなになくってですね、なんか7、8万になってきましたね。ちょっと落ちて。だから来年あたりは、このままのチャンネル登録数だと、私の YouTube の収入って5万前後になるんじゃないかなと思ってます。で、私がよく見るね、原カンタさんっていう、海外支援系の YouTuber さんがいるんですけども、フリーランスのね。この原カンタさんが12、3万名いるんですよ、チャンネル登録。でも収入ってのが12万か13万とか言ってましたね。だからとてもじゃないけども、自分のフリーランス活動を支えるほどにはないんで、まあ、メンバーシップやってみたりとかね、書籍を出してみたりとか、講演活動でギャラをいただいたりとかっていうふうに伸ばしていくみたいなことになるのかなと思いますね。はい、ノクさん。ガーシーがカルチャーショックを受けていたけれども、今の高校生は YouTube じゃなくて TikTok が主流らしい。なんか TikTok もね、数年前に流行ったような気がするんですけども、本格的に入る時期が来たのかもしれないですよね。もしくは TikTok ってのは中国資本ですから、そこまで私たちはやられてしまったのかと。で、Google から中国へという形でございますかね。ノクさん、あやさちゃんなら1000は余裕でしょう。まあね、余裕に見えますけども大変ですよね、今1000人。あやさちゃん、いや、再生数から考えると次はないと思います。すみません、うまく理解できませんでした。うわ。OK、Google。ストップだ。すいません。はい、ノクさん、
結構再生数あると思うけど、あやさちゃん。結構あると思うんですけどね。うん、チャンネル登録を、やっぱこう、増やさす。なんかチャンネル登録も限界が来るんでしょうね。要するにチャンネル登録してる方も、1000件、2000件チャンネル登録ができないわけですよ。もうそれこそ自分がログインした時に YouTube の画面がね、荒れちゃいますんでね。だからやっぱり理想的にはチャンネル登録100名以下にした方が、見る方もスッキリするかなと思いますけども、そう考えていくと、チャンネル登録のね、100万名とか10万名っていうのも、アッパーがあるんじゃないですかね。何人までしか、マーケットが受け入れませんよ、みたいなね。そうなると、やっぱこう、日本語以外にもアプローチしていく方法が、これから求められていくのかなと思います。はい、ノクさん。YouTube は広告で稼ぐ時代じゃないです、今。そうですね。広告じゃなくって、直接課金になってきましたね。うん。ノクさん。GAFA 自体、日本じゃないから、それこそ、子供の頃は日本発が多かった。うん。なんか誇らしかったですよ。全部日本製っていうことでね。今はどっちかっていうと、日本製ってものあんまりないです。ただし、ユーザーとして、日本人がトップを走ってればいいわけなんでね。TikTok で、TikTok の人気、TikToker が上位10名はね、ほとんど日本人みたいな形取ればいいでしょ。そしたら主導権は、日本人が取っていけるってことになりますね。はい、あやさちゃん。スパチャやスーパーサンクスあっての YouTube 収益になってます。まさにそうですね。これが何を見せるかっていうと、その発信者が気に入られていれば、やっていける。でも発信者が気に入られてなければ、広告みたいなね、お情けの課金しかないんでやっていけないってことになっちゃうと思うんですよ。ですからこれからより発信者に魅力があるような、形を求められていくのかなと思いますし、逆にですね、発信者の方が、どんな人が視聴してるかをちゃんとペルソナを測れるような人じゃないと、発信者としてもなかなか存在意義が問われるということにもなるのかなと思いますよね。じゃあ今日は以上のような感じですか。お疲れ様でございました。いやー、サムチンっていうのをね、奥さんが作ってくれたんですけど、これヤマト君がかなり気に入ってるんですよ。これ石鹸で作ったんですよ。だからいい匂いがするんですけどね。あとはJコスメですね。J コスメはなくなったけども、ニューポイントクラブによって、私もね、また一からやるつもりでやっていきます。ただし、ニューポイントクラブは私2年間、20ヶ月ぐらいをめどにして、やっていこうかと思います。まあ、つまり自分の行動限界を決めていくってことなんですよ。なんとなく参加してどうなるのかなじゃなくて、2年のうちに自分が何ができるかっていうのを全部叩きつけてね。それこそ、ニューポイントクラブの商品を誰よりも売りますよ、私は。もうこのね、2019年から活動がやんわりとしてきてから、のんびりぼーっとしてるわけじゃないですかね。私も、ニューポイントクラブみたいなのが出てきた暁には、その代理店ビジネス、MLM ネットワークビジネスでもうね、金字塔を作るぐらいの力をつけたつもりですからね、この2年、3年。しかも、私にとっては代理店ビジネスっていうのは、あらゆる副業の中の一つなんで、まあ失敗したところでどうってことないわけですよ。つまり、一本依存、ネットワークビジネス、J コスメ依存しないっていう、その精神は今でも変わらないかなってことですかね。はい、大事ですね。なんか、なんか、一本足打法で行くのは、まあ、奥さんだけで、恋愛だけですね。あとはもう浮気をしない。あ、じゃあ、浮気をいっぱいするみたいな感じですか、逆に。浜崎さん、暑くなります。熱中症にはお気をつけください。お疲れ様です。ありがとうございました。今日も浜崎さん、見に来てくださってありがとうございます。皆さんもお疲れ様でした。老害ね。50になりますからね、もうね。お互いに。